これあのごく簡単な魚を取るの。この辺ではモジ、モンドリ、モンドリというあの名前がついてるんですけども、モジ。これをこの中に餌を仕込んで、昔はそんな良い餌はないんだから、ぬかを、米ぬかね、米ぬかで分かると思います。米ぬか。米をせ、あの玄米を精米したら、白米にしたらぬかもできる。そのぬかをあの丸めて団子にして、ちょっと焼いてね、こんがり焼いて、この中に入れる。で、この中に入れたやつを、ここを湯あいてしまって、こういうふうにくるっと回したら、で、ここを湯あいてしまって、皮の中にこれを沈めとく。で、それを夕方沈めといて、朝それを取りに行く。そうすると、この中に魚が入った。こういうふうになってるんだから、こっから入るときはスッと入れるんやけど、中に入ってしまうと出にくいんで、まあ、たまには出るやつもあるけども、出にくいんで、この中に魚がいっぱい入って、それを持って帰ってきて、おかずにする。そして、ここにあるのは、鏡のぞきに入れてるの。箱メガネね。これを、あの川の水面でこう波打ってる境に中の川の様子、魚がおるかおらへんかわからへん。これで川 の, あの潮面をずっとこうしてやる。そこまできれいに見える。これを使うて漁をした。まあ、アユをやったらこれをバーンと泳いでるアユをザッと引っ掛けたのね。アユの格闘、アユと人間の格闘や。私らもよう言った。アユはどっち走るかな。こっち走るのか、こっち走るのか。さって言って、アユ追っかけたら全然取れへん。アユの先を、アユの行きそうなとこを先回りして、パッと引っ掛けたら、アユの。それぐらいに結構ね、アユの習性をつかむと、ね、取れるんですよ、これ。大水が出た時に、台風とか、きつい雨降った時に、ここに竿をつけて、竹の竿をつけて、長い竿をつけて、ほんで、川の裾を、やっとこう待ってると、魚が入ってくる。そんなして魚が入ってくる。唯一のタンパク源じゃないですか。まあ、そういう道具。船で取れた魚はそれに生かして、川魚はもう早くね、海の魚というより川魚、アユなんかでも特に早い、死んだらもうすぐに鎖に入る。それからこれこんなんで生かす水を、しょっちゅう水が変わるようにして、でこれが池田とかね。網は何のためにあるんですか？これは魚が見えへんために、ここで網がこれで家まで生かしたのも